皆さんこんにちは、しののめしのです。今回紹介する SCP は、アイテム番号、SCP-7303、H はヘルスの H。収容クラス、ケテル、カクランクラス、ブラン、リスククラス、デンジャー。特別収容プロトコル、SCP-7303 の発生例は、医療関連のシステムやプロバイダーのネットワークに組み込まれた財団のスパイウェアや、病院、診療所などの医療施設に設置された秘匿監視装置によって監視されています。現在のところ、SCP-7303 を予防する手段は判明していません。説明。SCP-7303 は医療従事者、最も一般的には医師が、患者に対して実在しない疾患の診断を下す行動的現象です。具体的には、医師はある疾患の、実際には存在しない、無症候性の変種であると診断します。影響を受けた医療従事者は自らの診断に強く固執するため、その判断が正確ではなく、治療が不要であると説得することは不可能です。SCP-7303 の影響者は、異常なまでの説得力の向上を示します。これによって、影響者は自らの行為の有効性を、患者や他の医療従事者に納得させることができます。治療の記録には、SCP-7303 の影響下での行為に対する質問や反論を抑止するミーム的な効果があります。影響を受けた医療従事者が治療は完了したと判断するまで、SCP-7303 は持続します。この異常現象は早期終結に向けた財団のあらゆる努力に対する耐性を持ちます。これには記憶処理、脅迫、再プログラミング、電気痙攣療法が含まれます。ごく稀ではあるものの、医療従事者が繰り返し SCP-7303 の影響を受ける事例も確認されています。補足資料、1。SCP-7303 の具体的事例。診察、1。ストッカリー診療所。以下の SCP-7303 事例はイギリス、マンチェスター、ストッカリーにある診療所で記録された。患者のアンドリュー・ホイットフィールディ、36歳。は、左手の裂傷の経過観察のため、ヘンリー・ドッカリー医師、医学士、英国家庭医学会会員の診察を受けていた。診察の終わり頃、次のような会話が交わされた。さて、アンドリュー、最後にもう一つ見ておきたいことがあるんだ。シャツを脱いでもらえるかな？はい、でも、それと私の手にどういう関係が？近頃、呼吸の調子はどうだい？ホイットフィールドがシャツを脱ぐ。ドッカリーは背後に回り、聴診器のチェストピースをホイットフィールドの背中に当てる。彼はホイットフィールドの呼吸音を聞き始める。好調ですよ。特に何も気づきませんでした。息苦しさは？咳は？いつもと同じです。どう？ちょっと待った。よし、そのまま普通に呼吸し続けてくれ。今から軽く背中を叩くよ。ドッカリーは拳を握り、ホイットフィールドの肩甲骨の間を殴る。あう。オーケー、これで終わりだ。アンドリュー、帰る前にいくつか検査を受けてもらいたい。詳しくは看護師に言っておく。受付に伝えてもらえれば、あとは看護師が引き継いでくれる。何か心配なことでも？ドッカリーは微笑む。とりあえず検査を済ませてしまおう。診察、2。ストッカリー診療所。以下は、前回のやりとりから数週間後、ホイットフィールドが検査結果報告のためにドッカリーの元を訪れた際の書き起こしである。実はね、アンドリュー。こんなことは言いたくなかった。悪い知らせがある。はい。どんな知らせですか？君はガンだ。ガン？妻に電話します。ホイットフィールドは上着ポケットの携帯電話を探りながら、椅子から立ち上がろうとする。ドッカリーはこの行動に気づく様子を見せない。君は非常に稀な種類の癌に罹患している。正確には、無症候性肺癌だ。一般的な癌と同じくらい危険だが、前兆症状がほとんど現れない。発見できたのは運が良かった。ホイットフィールドは身動きを止める。どういう意味です？普通の癌とどう違うんですか？ホイットフィールドは携帯電話をポケットにしまい、椅子に座り直す。説明しよう。私が疑いを抱いたのは、君が前回診察に来た時、咳込んでも血を吐いていなかったからだ。無症候性肺癌の典型的な兆候だよ。症状の出る肺癌は血痰、全鳴、息苦しさを伴う。対して、この無症候性の変異型は非常に見つけにくい。名前が示す通り、症状が出ないことでしか診断できない。
私はこの分野の経験があり、以前は癌専門医として訓練を受けていたが、他の医者だったら君の病状を見抜けなかったかもしれないね。でも、もし症状がないなら別に。違う。とんでもない。君の体内には積極的に拡大している癌があるんだぞ。でも、もし今この部屋から出たら、君は死ぬぞ。死んでしまうんだ、アンドリュー。これは深刻な状況だ。ホイットフィールドは呆然とドッカリーを見つめる。すぐ奥さんに電話した方がいい。診察、3。ストッカリー診療所。初期診断の後、ドッカリーとホイットフィールドは再び面会し、SCP-7303 の診断に対する治療法について話し合った。アンドリュー、さあさあ、座ってくれ。おはよう、ヘンリー。調子はどうですか？ドッカリー先生と呼んでくれたまえ。さて、今日話し合うべきことは。ドッカリーはコンピュータのキーボードをタイプし始める。私の、その、癌ですよね、先生。おはよう、ヘンリー。調子はどうですか？そう、君の癌についてだ。ドッカリーはオフィスチェアを回転させ、ホイットフィールドに向き合う。ホイットフィールドは鼻をする。普通の癌、一般的な種類の癌であれば、全身に腫瘍が生じる。雑草のように育つ。主な治療法の一つは手術で、体から癌を切り取り、摘出するというものだ。は、はい。しかし、君の癌に対してはそれができない。無症候性だから腫瘍がないんだ。だから別な手段を検討する必要がある。ホイットフィールドの鼻をすする音は、静かな鳴き声に変わる。ほらほら、そう気落ちしちゃいけない。戦うことはできるんだ。手術は無理なので、化学療法と放射線療法を併用するのが一番確実だろう。化学療法では各種の抗がん剤を注射し、放射線療法では大量の放射線を制御しながら身体に照射していく。癌が広がる前に早く始めなければならない。しかし、これらの治療には副作用が伴う。脱毛、吐き気、嘔吐、疲労感などだ。ホイットフィールドの鳴き声が激しくなる。待合室で読める資料をいくつか持ってくるよ。診察、7。ストッカリー診療所。ホイットフィールドは、無症候性肺がんの病状に関する最新情報を得るため、ドッカリーと面会した。彼には妻のヘレン・ホイットフィールド、書き起こしでは H、ホイットフィールド、とする、が同伴した。アンドリュー、よく来てくれた。アンドリューとヘレン・ホイットフィールドが、ドッカリーの診察室に入室する。先生、こちらは妻のヘレ。ホイットフィールドは途中で言葉を切り、急ぎ足で退出する。彼は診療所のトイレに入り、激しく嘔吐する。夫は近頃、治療で苦しんでいるんです。これでもう3回も。そのお話は、患者がここに戻ってくるまで待ちましょう。わかりました。ドッカリーはコンピュータに顔を向け、メールを確認し始める。ヘレン・ホイットフィールドは無言で診察室のドアの近くに佇んでいる。4分後、アンドリュー・ホイットフィールドが戻ってくる。また挨拶から始めようか。ヘレン、お会いできて嬉しいです。アンドリューからお話は常々伺っていますよ。ヘレン・ホイットフィールドは夫をオフィスチェアまで誘導する。ホイットフィールド夫妻は着席する。ヘレンから治療の話を聞いた。近頃は苦労しているそうだね。ホイットフィールドは化学療法の点滴挿入口に巻かれた腕の包帯をいじる。職場の病気休暇を使い切ってしまったんですよ。貯金はありますが、なかなか厳しいです。なるほど。では、君の癌について話そう。無症候性の癌が進行して末期になると、実は症状が出始める。そして、君にはその症状がいくつか現れ始めている。脱毛、吐き気と嘔吐、疲労感、ステージ3無症候性肺癌の典型例だ。ホイットフィールド夫妻が手を握り合う。もう一つ話さなければいけないことがある。直近の検査結果が届いているが、君の尿サンプルからは何も検出されなかった。血液も、タンパク質も、白血球もね。あ、それはいいお知らせですね。最後まで話を聞いてください。私はね、アンドリュー、君の肌の色にも気づいていた。まるで黄色みがかっていない。胸膜も同じく、雪のように白い。どういう意味ですか？いいことみたいに聞こえますけど。そうよね、アンドリュー。ヘレン・ホイットフィールドは夫に向き直り、腕をさする。ヘレン、こうなるかもしれないと予告されてはいたんだ。癌が拡散しています。アンドリューは今、無症候性肝臓癌と無症候性腎臓癌にも侵されている。
病院に連絡して、治療薬の投与量を増やすように手配します。ヘレンは椅子から立ち上がり、夫を抱擁して頬にキスする。あなたなら打ち勝てるわ、きっとよ。もっといい知らせをお伝えできたらと、心からそう思っています。診察、12。ストッカリー診療所。以下はホイットフィールドの治療が始まってから数ヶ月後の診察である。彼はドッカリー博士の監督の下で数回の化学療法を受けていた。直近の検査結果が戻ってきたので、目を通したよ。残念だが、癌はさらに進行している。ホイットフィールドは両手で頭を抱える。彼の両手のひらは、治療によって剥げた頭を覆うバンダナに当たっている。そうですか。ここで諦めてはいけない。まだいくつかの選択肢が。やめたいです。なんだって？治療をやめたいんです。もしそうなら、これで終わりなら、自分らしく死にたい。こんなのは嫌です。アンドリュー、まだチャンスは残っているんだ。君にはチャンスがある。割に合いません。私にとっては、そこまでの価値はありません。ここ数ヶ月は苦しいばかりでした。何もかもが痛みます。どうせ残された時間がわずかなら、楽しみたいんですよ。こんな状態では楽しめません。ドッカリーは沈黙している。諦めるのか？せっかくここまで来て、無我夢中で戦ってきたのに、ゴール寸前で投げ出してしまうのか？それは医者としての立場を踏み越えては。そうとも、君に過ちを犯してほしくないからだ。奥さんとはこの問題を話し合ったか？いえ、まだ。彼女が聞いたらどう感じると思う？君の子供たちは、父親が自分たちの未来のために戦ってくれないと知ったらどう感じると思う？ホイットフィールドは返答しない。私は君の人となりを知っている、アンドリュー。私たちはこの道を一緒に歩んできたじゃないか。君はそこまで自分勝手じゃない。何もかもを投げ出したりはしない。そう。私は自分が何をしているかわかっているよ。確かに癌は進行しているが、軍にはそれを押し戻すことができる。もっと頑張ればいいだけだ。私が信用できないか？そうじゃないんです。私は楽しみたいだけで。人生を謳歌したいか？だったら方法は一つしかない。ホイットフィールドは沈黙している。続けよう。ホイットフィールドはうなずく。よし。今週火曜日にまた予約を入れておく。手帳に書いておこうか？その日は娘の学校行事があるんですが、振り替えは可能ですか？あいにく、その週は他に都合がつかないんだ。だが治療を遅らせたくはないだろう？いえ、あなたのおっしゃる通りです。よろしい。ではその時にまた。ホイットフィールドは立ち上がり、診察室の出口に向かい始める。最後にもう一つだけ、アンドリュー。ホイットフィールドは立ち止まり、ドッカリーを振り返る。君は正しい選択をした。ありがとう。先生を信じます。任せてくれ。この部屋にいる二人のうち、私は医者なんだ。必ず君を治してみせる。診察、ノットアプリケーブル。ノースマンチェスター総合病院。複数回の化学療法を続けた後、ホイットフィールドは治療に起因する深刻な中毒症状を起こし、意識不明で卒倒した。彼はノースマンチェスター総合病院に搬送された。入院から3日目、ドッカリー医師はホイットフィールドを訪問した。ホイットフィールドは病院のベッドに無意識で横たわっている。彼は入院して以来、意識を取り戻していない。警備官、点滴、心拍計、人工呼吸器が装着されている。彼は機械に囲まれており、断続的にビープ音が鳴っている。ドッカリーが入室する。彼はベッドに歩み寄り、ホイットフィールドを見下ろす。約束する。ドッカリーは言葉を切り、ひざまずいてホイットフィールドの耳に口を近づける。できる限りの力を尽くしたと、約束するよ。ドッカリーは5分間、無言でホイットフィールドの近くに立っている。彼は退出する。ケツ、ドッカリーの訪問から4時間後、ホイットフィールドは死去した。現在の財団の推計によると、全世界の医療従事者の 82.1% は職歴の過程で SCP-7303 を経験している。SCP-7303 事例への積極的介入が医療サービスに及ぼす影響と、予防的収容措置に必要とされる財団リソースの規模を考慮して、倫理委員会は SCP-7303 事例を正常性からの許容可能な逸脱だとみなしている。以上です。いかがでしたでしょうか？それでは、チャンネル登録、Twitter のフォローなどよろしくお願いします。